前々回、ブレッドボードに PIC32 と USB の接続を行いました。それに対して、プログラミングを行っていきたいと思います。開発環境が正しくセットアップされていることを確認します。まず XC32 が正しく入っていることを確認します。次に Harmony のプラグインが正しく入っていることを確認します。これから新しいプロジェクトの作成を行っていきます。ファイルメニューからニュープロジェクトを選択します。MP-Labo Harmony プロジェクトを選択し Next をクリックします。プロジェクトの名前は PIC32 USB にしました。ターゲットデバイスは PIC32MX250F128B を選択します。フィニッシュをクリックします。必要なファイルと必要なディレクトリが作成されます。そして、Harmony コンフィギュレーターが起動します。クロックの設定を行うために MP-Labo Harmony Clock Configuration のタブを開きます。プライマリーオシレーターには 20MHz のクリスタル発信子を使用しているので 20MHz と入力します。POSC-MOD にはハイスピードである HS を選択します。これから USB のためのクロックの設定を行っていきます。UF-IN は 4MHz なくてはいけません。そのため20を5で割るために UPLLIDIV に DIV5 を設定します。20MHz を5で割り24倍し2で割った値を使用するために UPLLEN に ON を設定します。以上の設定により USB クロックに 48MHz が与えられます。次にシステムのクロックの設定を行っていきます。どのクロックソースをシステムクロックとして使用するか設定する FNOSC に PRIPLL を選択します。このままだとシステムクロックの設定がおかしな値になっています。システムクロックは 50MHz にしたいのでオートカルキュレートをクリックし 50MHz を入力します。そしてアプライをクリックします。これにより 50MHz がシステムクロックとして設定されました。今回はセカンダリオシレーターは使用しないので両方ともオフにします。以上でクロックの設定が終わりました。MP-Labo Harmony コンフィギュレーターに戻り、さらに設定を行っていきます。まず、プログラムを行うためのピンが ISC-PG1 になっているので、これを3にします。次に、ウォッチドッグタイマーをオフにします。ウォッチドッグタイマーとは、ウォッチドッグタイマーのカウントが一定時間リセットされない場合に、マイコンをリセットするための機能です。今回は使用しないのでオフにします。次に USB の設定を行っていきます。Harmony コンフィギュレーションをクリックして開き、USB ライブラリーをクリックして開きます。Use USB Stack のチェックをオンにします。送信用と受信用のためにエンドポイントの数を2にしたいので2を入力します。USB デバイスインスタンス0を開き、ファンクション1を開きます。デバイスクラスがベンダーになっているので、これを HID に変更します。
設定に基づいてコードを設定するためにジェネレートをクリックします。これまでの設定を保存するかを聞いてきますので、セーブをクリックし、ジェネレートをクリックします。そうすると必要なソースファイルとライブラリが追加されます。MPLAB ハーモニーコンフィギュレータを閉じます。もしソースコードのジェネレート後にツールメニューからエンベレッドハーモニーコンフィギュレータを起動します。このままデフォルトを開きます。ピンの設定がまだでしたので、ここでピンの設定を行いたいと思います。MPLAB ハーモニーピンテーブルを開き、フラグスをクリックします。RB0 はアウトでデジタルにします。バッテンで閉じます。この結果を一旦セーブして再度コードを生成します。USB を使用するためには USB でスクリプターを記述する必要があります。生成されたコードを見ると内容が入っていないので、ここに追加していきます。追加するコードはサンプルから持っていきます。サンプルは C のハーモニー V1-02 APPS USB デバイス HID ベーシックファームウェアソースの中にあります。システムコンフィグを開き、PIC32MX USB SK3 INT DIN を開きます。その中にあるシステムアンダーバーイニット 10C を開きます。HID アンダーバー RPT0 をコピーします。USB デバイスレイヤーディスクリプターも空になっているので、これもコピーします。
さらにデバイスコンフィギュレーションディスクリプターもコピーします。ストリングディスクリプターも必要なので、そのままコピーしていきます。USB デバイスマスターディスクリプターも空になっているので、これも対応するものをコピーします。以上で USB ディスクリプターのコピーは終わりになります。次にヘッダーファイルに必要なものを追加していきます。ヘッダーファイルズの中の app10h を開きます。app ステートに必要なものをコピーします。app データに必要なものを追加します。次に app.c を開いて必要なものを追加していきます。まずグローバル変数であるバッファーを追加します。今回は DMA ライブラリを使用していないので不要なものを削除します。ライブラリから呼ばれるハンドラーを追加していきます。初期化コードをコピーします。app タスク内を変更します。送受信を行う部分になります。
パソコンから 0x80 が送られてきたときに RB0 がオフの場合はオンに、オンの場合はオフにするコードを挿入します。USB の状況によって LED をオンオフするコードがありますが、不要ですのでこれらを削除していきます。パソコンから 0x81 が送られてきた場合は、ボタンの状況を返却しますが、今回ボタンがついていないので、以上でプログラムは終わりです。メニューの Run Build Main Project をクリックしてコンパイルを実行します。正しく変更されていればエラーにならずコンパイルが終了します。ブレッドボードにピックキット3を挿します。1番ピンが一番上になるようにセットします。プロジェクトのプロパティメニューからハードウェアツールとしてピックキット3が選択されていることを確認して OK ボタンを押します。ランメニューからランメインプロジェクトをクリックします。そうするとピック32が検出されてプログラミングが始まります。デバイスの検出に失敗している場合は回路に誤りがあると思われますので再度確認してください。ミニ USB を接続します。Windows でデバイスが検出されます。コネクトボタンを押して PIC32MX と接続します。トグル LED をクリックするたびに LED が点灯、消灯します。Get プッシュボタンステートをクリックするとプレスドが表示されます。最後までご視聴ありがとうございました。